します。よーで武藤選手が乗ってしまって、あわやムーンスタルト一歩手前というところまで行きましたが、はいはい、心を鬼にしてね止めてましたね。唐橋選手の反転式のクロスボディ。さあ今年エースはねどういった動きを見せるのかを ね、ここ注目したいですね。かつてね田中選手言ってましたよ、プロレスラーがリングに上がってる間にベルトを狙わなければ意味がない、うん、あ刺さった。今のは今の危ないですね。ちょっと今の今の DD、 おお健太選手がみんな行けと言ったんですけども、ヒクレ選手が出てきたらみんな逃げていきましたね。もしかして警戒してますよねみんな。バレットクラブの皆さんはヒクレオにビビってますか。ヒクレ、あんな人間出てきたら大抵ビビりますね。やりたくないレスラーナンバーワンじゃないですかね。なるほど。ということは今ヒクレオはバレットクラブの天敵